皆さんこんにちは、リコです。毎月3万円もらえる下級年金、もらい忘れで損していませんか？人生100年時代と言われている現在、長くなった老後を生きるための資金の中核となるのは公的年金です。年金を受け取るには申請が必要なので、もらい忘れは絶対に避けなければなりません。その代表的なものが下級年金です。要件を満たす方にとっては、受給しないことによる損失があまりに大きい上、申請を忘れ、時効にかかってしまうと最悪なことになってしまうかもしれません。本編では、下級年金の概要、受給要件や金額、手続き方法について解説いたします。ということで、本日の目次はこちら。それでは一つ目、下級年金について見ていきましょう。下級年金は厚生年金の被保険者が65歳に到達した時点で、被保険者が扶養する子供や配偶者がいる場合に支給される年金のことです。年金による家族手当とも呼ばれており、扶養家族がいる場合は通常の老齢厚生年金にプラスして支給されるので、定年退職を迎えて収入が減った時の生活費などの補填ができます。なお、下級年金は厚生年金について適用されるものなので、会社員や公務員などの第2号被保険者しか受け取ることができません。続いて、受給要件、金額について見ていきましょう。受給要件1つ目、厚生年金保険の被保険者期間が20年以上ある。2つ目、厚生年金の被保険者が65歳到達時点で、生計を維持している65歳未満の配偶者、18歳到達年度の末日までの子がいる。こちらが受給要件となっています。配偶者の条件としては、1つ目、65歳未満。2つ目、年収850万円以下としています。子供の条件としては、1つ目、18歳に到達する年度の末日以前。2つ目、20歳未満で障害等級1級または2級。子供についてはいずれかを満たせば支給対象となります。下級年金額はこちらの通りです。また、配偶者が対象の下級年金には特別加算というものがあります。受給者の生年月日に応じて、配偶者の下級年金額に3万3100円から16万5100円が特別加算される仕組みです。なので、下級年金額の22万3800円と特別加算を合わせると、最大で年間約39万円がもらえるということになります。年間約39万円ですと、1ヶ月あたり約3万3000円になりますね。なお、特別加算は受給権者本人の生年月日に応じた金額となっています。こちらを参考にしていただけたらと思います。続いて、手続き方法について。下級年金はいつから受け取れるのか。それは受給要件を満たす加算開始日が属する月の翌月分から受け取ることができます。例えば1958年6月12日生まれで厚生年金に20年以上加入していた人が2023年6月12日に65歳の誕生日を迎え、その人に60歳の配偶者がいる場合は、65歳の誕生日の前日である2023年6月11日が加算開始日です。下級年金の申請は加算開始日以降に行うことができます。申請書に書類を添付して、最寄りの年金事務所または年金相談センターに提出して行います。申請に必要な書類は3つあり、1つ目、受給権者の戸籍抄本または戸籍謄本。これは受給権者本人と下級年金額の対象者、配偶者子の続き柄を確認するための書類です。加算開始日より後に発行されたもので、かつ提出日6ヶ月以内に発行されたものでなければなりません。2つ目、世帯全員の住民票の写し、続き柄、筆頭者の記載があるものとしています。受給権者本人と下級年金額の対象者、配偶者子が生計を同一にしていることを確認するための書類です。これも加算開始日より後に発行されたもので、かつ提出日前6ヶ月以内に発行されたものでなければなりません。3つ目、下級年金額の対象者、配偶者子の所得証明書または非課税証明書、受給権者によって生計を維持されていることを確認するためのものです。加算開始日から見て直近のものでなければなりません。以上3点が必要になりますので覚えておきましょう。最後に注意点です。
ここまでご覧になって、対象であったけど申請手続きをしていなかったなんてこともあるかもしれません。その場合、申請をすれば過去の分も受給することができます。ただし、年金受給権は5年で時効消滅してしまうので注意しなければなりません。下級年金は配偶者と未成年の子がいる方にとってメリットが非常に大きい制度です。しかし、要件を満たしていても申請しない限り受け取ることはできません。また役所が教えてくれるわけではありません。申請自体は簡単に行うことができるものなので、まだの方はぜひ申請をしましょう。ここまで下級年金についてお伝えしてまいりました。人それぞれ金額は異なりますが、毎月約3万円もらえたらかなり違いますよね。こうしたことは役所からお知らせが来ることはありません。知っているかいないかで大きく変わってきてしまうんです。人生100年時代、これから何が起こるかは誰も予想できません。ご自身を守るための引き出しを増やして、少しでも安心して暮らせるよう、今のうちから知識を備えておきましょう。その他、お金に困らなくなる3つの知識としてブログも書いています。概要欄上部に掲載しておりますので、ぜひチェックしてみてください。では皆さん、いつも高評価とコメント本当にありがとうございます。これからも給付金やお金関連、さまざまな分野で皆様の生活のサポートができるよう頑張りますので、高評価とチャンネル登録の方もぜひよろしくお願いいたします。この動画が皆さんの参考になれたらとても嬉しいです。それでは次回の動画でお会いしましょう。今回の動画は以上になります。最後までご視聴ありがとうございました。